はい、どうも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 。はい、この動画をね、最後まで見るとモチベーションを保ち続ける方法、これがわかります。どうも、プロミュージシャンで社長の辰巳と申します。今生活しててこんな悩みないですか？仕事でやらないといけないことあるのにスマホゲームばっかりしちゃうとか、宿題とかね、課題とかがあるのになんかテレビとか見ちゃって全然進みませんみたいなね。わかりますよ、僕も学生時代とかもう宿題夏休み終わってからやるタイプでしたもん。で、なんでできないかって言ったら、こうモチベーションが保ててないからなんですけど、今から言う2つのことをやればモチベーションをね保ち続けて、ずっとねこうやる気に満ち溢れた生活ができます。で、1つ目なんですけど、これは、自分にねご褒美を与えてドーパミンを発生させるっていう方法です。これはまあ、あのワンコとかにねお手とか刺した後に、餌とかすぐあげるじゃないですか。そしたらなんかワンコは餌を食べた時に幸せを感じるけど、その直前の行動にも幸せを感じるように、まあ、生き物ってできてるらしいんですね。で、つまりこう1時間運動頑張ったら15分、アニメ見れるとかね、そういうこうご褒美を直後にね用意しておくと、そのためにね頑張ることができるので、すごい前に進むことができます。で、2つ目なんですけど、これは前に進んでる感覚を、自分でね感じ続けるっていうことが大事です。例えば、今までお店の店員さんとかにありがとうとか言えなかったのに今日は言えたぞみたいなね、自分がね前に進んでる感覚っていうのを与えてあげると、モチベーションを保ち続けることができるので、常にね行動することっていうのが大事です。はい、この以上の2つをやればね、ずっとモチベーションを保ち続けて、やる気のある生活っていうのを送ることができますので、やってみてください。で、この動画がためになったあなたは、YouTube のねチャンネル登録お願いします。他に LINE アットとかもやってるので、ぜひ見てみてください。では、バイバーイ。